こんにちは、なえです。今日は男性はもじもじしているくらいがちょうどいいということについてお話しようと思います。私もそうだったんですけども、結婚する前とかってなんか男性にこう褒められたり可愛いとか、あとは好きって愛情表現してほしいとかって思いがちなんですけども、実際そういうふうに言わない、ちょっともじもじしたり顔をあからめたりする男性の方が真面目で誠実で、実際一緒に生活するとなるとこう信用できる男性だと思うんですね。なので、特に言葉でこう気の利いたことを言ってくれないからといって、この男性はちょっとつまらないとか気が利かないとかやめておこうとかっていうのはもったいないかなって思います。ではまた。